市の油津で油津港まつり2012花火大会が7月21日を中心に行われ、およそ4万人の人出でにぎわいました。午前中からは電光競争大会や帯杉でできた木造船油津チョロ船の乗船体験がありました。事前に配布される整理券がすぐになくなるほど毎年人気がある海上保安部巡視船高千穂と海上自衛隊の多用途支援艦玄海による体験公開や一般公開があり、乗船者は潮風を感じたり写真に収めるなどして楽しんでいました。油津港では山から切り出した弁光をいかだにして何連もつなぎ、小舟で引いて運河を下る弁光いかだ流しの再現が見られました。このあと港で溺れた人を救出する想定で航空自衛隊ニュータバル基地の救難ヘリコプターUH-60J による海難救助訓練がありました。辺りが暗くなるにつれて堀川沿いには約2500個の廃油キャンドルが並べられ街並みを灯しています。廃油キャンドルは帯に明かりを灯す会、帯新得会の合同メンバーおよそ20人が制作しました。そして夜店には行列ができるほどにぎわいを見せてきました。午後8時、カウントダウンに合わせて花火が打ち上がり、港には大きな音が響き渡りました。1万発の花火は、今年も鹿児島県南九州市の六葉煙火が打ち上げました。六葉煙火は熊本県で開催された八代全国花火競技大会スターナインの部で2年連続優勝するほどの実績です。日南市観光協会では花火フォトコンテストの作品を8月10日金曜日まで募集中です。優秀賞には賞金3万円が贈呈されます。応募の詳細は観光日南のウェブサイトをご覧ください。1万発の花火は油津の港を美しく染め、大きな花火が上がると
観客から歓声が上がっていました。